り場から23時6分発鶴木732号電話行き発車いたします。ご利用のお客様、お近くのドアからご乗車ください。11番乗り場から鶴木732号電話行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。お見送りのお客様はホームの先の内側までお下がりください。列車のドアとホームの柵が閉まります。ご注意ください。